決勝はタクマフェニックスと IBC レイカーズの対戦。タクマフェニックスがツーランホームランなどで一時最大3点差をつけましたが、IBC レイカーズも食らいつき、1点差で勝負は最終6回裏へ。 IBC レイカーズは2アウト満塁と一打サヨナラのチャンスを作り、3番坂本俊介。勝負の5球目、打った、センターへ上がっている、大きな打球だ、越えていく、サヨナラ。劇的な逆転サヨナラタイムリーが飛び出し、 IBC レイカーズが初優勝を飾りました。なお決勝の模様は来月7日に RKK テレビで放送します。